お座りして、伏せ。そう。落ちた。ごめん。難しいな、これ。誘導が難しいわ。伏せ。時間かかるかな、これは。はい。さくらおいで。座りして。座り。はい、上手。そう。なんでやん。さくらさくらし今の感じか。はい、さくら難しい。なんで立つの？はい、おいで。おお、いきなり奇跡が起きたな。どうした？もう一回行こう。手で上げないで。うせ。
伏せしてください。あれさっきの何なんあれまぐれ。伏せして伏せ。うい。あ、それすがり。そんなとこです。おっと。まぐれが2回続いたぞ。こっちゃ。あれ？これはもう回れや。せ。せ。上手。上手。ちょっと分かってきたのかな。せ。お。上手やね。どうしたん？昨日まで全然やったのに。せ。お。ぐるりん。おお。なんていうコマンドにしよう。コマンド決めてない。せ。お、上手。さくら。